こんにちは、みえこですこの小さなカバンとセットの小さいポーチの作り方をご紹介しますね今度新しいパターンは円2つ重ねたものですよ 土台の布は同じく6.5センチですよ中心に大きい円を置いてそれから小さい円は接着芯貼ってくださいねそしてミシンでステッチですよ お好みのステッチしてくださいね。で、八枚作ると。一つの。小さいポーチができますよ。四枚ずつ。 セットにして縫いますねそしたらこのね、3箇所のコーナーを丸く切ります簡単にこうやってね線つけてそれからカットします そして2枚合わせてもう一度カットしますよ次、キルトワタ用意しますキルトワタをトップと同じ大きさにカットしますそして今度裏布ね キルト綿より1センチぐらい大きくカットしてくださいね。そしたらキルト綿の端から7ミリ離れたところを縫ってくださいね。次コーナーカットですよ。手表に返します。ね穴開いてるところは手縫いで。 縫いましたミシンで縫っても大丈夫ですよそしたらプレスして次ファスナーつけますよ次キルトでした ッチしてくださいで手縫いで縫っても大丈夫ですからねはいそしたらフリースタイルのファスナーを針で留めますこれね静かにゆっくり縫いますよ。 コーナーより1センチぐらい前で縫うのをやめてくださいねそしたらファスナー端4センチぐらい残してカットします次はジッパーつけますね はこのファスナーの端をきれいにしますね、これパターンで残った布ですよこれを折ってミシンで縫いますどんな大きさでも大丈夫ですよこのコーナーの空いているところに挟んで手縫いで 縫いますでこれねどんなふうにつけても OK ですよ。そしたら今度ねこの,このファスナーの端ねここを布で隠します。 1>, 1センチぐらいもうちょっと大きくてもいいかなここね1センチから1.5センチぐらいの端を縫います手縫いで縫いました次ねこれね表に布を表にして 綺麗に隠してくださいね。今度はもう片方のファスナーの端を。これね、中に入れて。縫います。手縫いで縫いましたよ。 大きいうんちんでもいいので手縫いで縫ってくれると嬉しいな。で縫ってるついでにファスナーの布端も一緒に 縫いましたよ、こんな、こんな感じにできますよ。で、これで完成です。簡単にできる。ポーチでした。小さくて使いやすいですよ。今日の作品完成したので。 動画はここまでです。いろんなパターン組み合わせても楽しい作品できますからね。ぜひ作ってくださいね。最後まで見ていただいてありがとうございました。また次の動画でお会いしましょうね。またね。